じゃあしっかりな。何の用だ？何だと？あなたは。また会ったな。そういえば名前を聞いていなかった。よかったら教えてくれないか。いい響きだ。私を里までおぶってくれたと聞いた。ありがとう。あなたのおかげだ。重ねて感謝する。さっき目覚めたばかりで、あまり状況が飲み込めていない。ここはマホロバの里だろうか。そうか、図らずも目的地にたどり着けたらしい。私は霊山出身のモノノフ、グウェン。西の最前線の戦いに協力したくて来た。途中であの鬼に襲われて逃げていたんだが、結果的にあなたたちを巻き込んでしまった。すまない。何してんだこんなとこで。誰だそいつ、見ねえ顔だな。おい、何か喋ったらどうだ。リビングメール？うわ、びっくりした。いきなり叫ぶな。
どうやって動いているんだ？魔法か？錬金術か？どれでもねえ。からくりだ、からくり。からくり、これが。よかったら中を見せてくれないか？あ、こら、何しやがる。ちょっと、変なとこ触るんじゃねえ。ああ、すごいな、これがからくりか。悪いな、博士。もうお嫁に行けねえぜ。博士。騒がしいぞ、バカども。いつまで外にいるつもりだ。怪我人はおとなしく寝てろ。すまない。こいつは何なんだ、博士。異界で拾ったのさ。なかなか腕の立つものの札。待て、博士と言ったか？それがどうした？あなたはからくりを研究する博士か？そうだが、私に何か用か？英国のイグニールド公爵を知ってるか？ずいぶん懐かしい名が出たな。あいつの知り合いか？本当にあなたが。やっと会えた。私はイグニールド公爵の孫、グエンドリン・ウィルトシャ。あなたに手紙を届けに来た。今から10年前、横浜の外国人居留地に。話を聞こうか。で、そのイグなんとかって野郎は何者だ？イグニールド公爵アレックス。英国の貴族で考古学者、冒険家だ。物好きな老人でな。アトランティスだの、シャンバラだの、世界中の伝説を追って旅をしていた。どこかで遺跡の伝承を聞きつけ、私を訪ねてきたらしい。からくりを見て随分と嬉しそうにしていた。じいさまは信じていたんだ。この世界には誰も知らない、手を触れたことのない秘密が隠されていると。子供の頃にいろんな伝説を聞かせてもらった。あいつは今亡くなってしまった。そうか。死ぬ間際に手紙を託してくれた。これを持って横浜の博士に会いに行けと。そして10年前、私はこの地にやってきた。だがすぐに大曲どきが起こって、モノノフの部隊に拾われたんだ。その後霊山でモノノフに、いつか博士に出会えたら渡そうと手紙を肌身離さず持っていた。どうか受け取ってほしい。10年越しの手紙か。どれ、まずは読んでみるか。ふん、なるほどな。なんて書いてあるんだ？英語で書いてあるんでさっぱりわからん。なるほどなじゃねえよ。冗談だ、大筋はわかる。遺跡の封印を解こうとする者がいる。戦いに備えよ。それとグエンのことを頼む。まっすぐで優しい可愛い孫だ、だそうだ。私以外にも不届き者がいるらしい。遺跡の封印を解く？分かるように説明しろよ。遺跡にはからくりが眠っている。それを利用しようとする者がいるんだろう。あの遺跡は世界中に点在し、地下深くに封印されてきた。大曲どきが起こらなければ、ああして地表に出てくることもなかったろう。10年前にその封印を暴こうとしたとすれば、
そいつはただの人ではない。世界の秘密について何かを知っているやつだ。警戒しておくべきだろうな。お前もその一人じゃねえのか。私はただの墓荒らしさ。グウェン、よく手紙を届けてくれた。10年長い旅だったろう。どうかな、無我夢中だったからわからない。長い旅といえばこいつも横浜から10年の時間を旅してきたな。横浜？あなたも横浜から来たのか。どこかですれ違っていたかもな。そのあたりは話すと長いんで後回しだ。確かマホロバに用があるんだったな。そうだ、ここでの戦いに協力したい。ふん、つてでもあるのか。いや、残念ながら。なら私の研究所に居候すればいい。いいのか。ちょ、お前また。アレックスも喜ぶだろう。ただし、モノノフとして働いてもらうぞ。願ってもない。ありがとう、博士。あ、いいってことよ。お前たち、よかったな。助手3号だぞ。ああ、いいように使われるってのに。